はい、こんにちは、レオです。タルムード。皆さんご存知ですかね。ユダヤ人の経典になっているタルムードっていうのがあるんですけど、今日はですね、タルムードを読んでいこうかなと思います。で、まあ、タルムード何かなって知らない方もいらっしゃると思いますので、タルムードですね、まあ、聞いてもらえばたくさん出てくると思うんですけど、まあ、聖書とはちょっと違いまして、ユダヤ人の経典と言われている、まあ、教訓みたいなものがあるんですね。で、世の中はまあ、この少ない、まあ、いろんな人種の中でもユダヤ人っていう、まあ、少ない人種が、まあ、世界のトップだったりとか、まあ、Facebook のマーク・ザッカーバーグの、まあ、ご家族の方だったりとか、まあ、様々ですね。まあ、アインシュタインもそうですけど、いろんな方たちはほとんどもうユダヤ人という人がですね、著名な方は非常に多いと思うんですけど、その指針になっているものがやっぱりあるということなんですね。で、まあ、映像の中で実際この文面でですね、ただこう流れているものって非常に多く見かけるんですけど、読み上げているものっていうのが、まあ、何かのこう、講師の方がですね、実際、その中で、講義の中で言われているものはあるんですけど、それだけを読み上げているものって言えば非常に少なかったので、ちょっとこれをですね、読み上げながらですね、またちょっと他の動画だったりとかでは出てない内容とかもですね、一部ちょっと加えながら、読み上げていただきたいなと思いますので、はい、ぜひよかったら参考にしてみてください。はい、で昔からイスラエルにあることわざに、申し立ての根拠が弱いときには、大声を出すに限るというものがありますと。で、タルムードの書聖訓は、その類いの知恵の辞典である。学ぶべきものもあれば、聞き流すだけで良いものもありますということです。ユダヤの世界観と、タルムード的人間はタルムードを次のように例算しています。ユダヤ人は、世界は未完成であり、常に進歩、発展するものだと考えています。言い換えれば人間は失敗するものだというのが前提に立っています。ここが失敗を恐れる民族と異なるところです。だからこそ、紀元前から数知れない迫害にも曲げずに、多くの成功者を生み出してきた資質がここにありますということです。失敗を恐れ成功することだけを考える人間は、消しゴムのついていない鉛筆で設計図を描くようなものだとトケイヤーは言っています。消しゴムのついた鉛筆で描く方がより綺麗な設計図を描けるはず。つまり失敗を最初から感情に入れておくのだ。それでも鉛筆より先に消しゴムがなくなるようじゃ困る。また消しゴムがたくさん欲しいというようでもダメで、要は鉛筆を使うときに消すことを前提とすることが大切ということですね。なのでユダヤ人は失敗を恐れない。そしてユダヤ人はジョークが大好きということですね。はい、で、キリスト教だったりとか日本人などに、まあ、多い生真面目な方、生真面目が悪いというわけではないんですけども、生真面目ですね、差はすごくユダヤ人は嫌いということで、生真面目な人間は頭がすごくもう固まってる、硬直しちゃっていて、もうこうなってしまいすぎていると、もっとこう柔軟にですね、想像力を働かせるために、ヘブライ語ではジョークのことをホフマと言うそうです。ホフマは他に知恵や英知のことも意味することから見ても、笑いやジョークをいかに大切にしているかが分かっていただけようかということです。そしてユダヤ人にとって安息日は欠かせない。ユダヤ人は休む民族であり、働くことより休むことの方が地位が高い。日本人から見ると怠け者にしか見えないかもしれない。しかしその休みたるや日本人の観念とは全く違っています。サバスと言われる安息日は1週間に1日あり、これは完全に休まねばならない。休日、ホリデーは聖なるホーリーデーですね。ホーリーですね。聖なる日と一緒で、この日は一日自分の時間を持たねばならない。仕事は何もしてはいけない。とにかく自分自身を見つめ、自分と対話する。これが私を確立する秘密。休日の休み方が日本人とはまるで違っている。
ということですね。まあ、本当にこれは非常に教訓になるんじゃないかなと思います。で、今回ちょっとこの文章にはないんですけれども、この休むっていうこの部分でですね、休息日、安息日っていうんですかね、は、他の、まあ、動画見られる方だったりとか、他でですね、勉強される方も必ず出てくると思うんですけども、本当に何もしちゃいけないということで、例えばこのお料理を作る、このなんかガスコンロとかでこう火をつけるとか、そういうことももうしないというぐらい、本当にもう徹底して休むと。なので、もしそういうのが、その安息日にあるんであれば、もういかにその前に、もう、片付けておく。そういうことをしなくてもいいようにしておくっていうことみたいなんですよ。もうこの辺やっぱりすごく徹底してるというか、まあ、本当にこう手間なくっていう部分で、この、やっていく。そして何がすごい大事かっていうと、この独創性ですね。独創性。自分だけの時間を持つということによって個性が磨かれて、独創性を備えて開発型人間を育てることができるということが、まあ一番の目的ということなんですね。はい。そしてユダヤ人のセックス観ですね。他の世界とは全く違っている。ユダヤ人は性を必要、悪とは見ない。タルムードには性衝動は本当にごくごく自然なもので、無理にねじ曲げてはならないと書いてあります。タルムードの性に関する戒めの細かいことを省くが、随分と詳細かつ具体的な内容。多分、全体として自然な内容だから日本人にも共感してもらえると思うということですね。はい。そして、タルムードの諸聖訓というのを、この後、バババーと読んでいきます。はい。よく学べ。ただし、受け身であってはいけない。よく質問せよ。他人に対してだけでなく、自分自身に対しても。権威を認めるな。進歩は、規制の権威を否定するところから始まる。自己を世界の中心に置け。他人を軽んじてはならない。幅広い知識を持て。失敗を恐れるな。失敗は挫折ではない。その裏側に成功がある。それだけ成功に近づいたと思え。現実的であれ。自然に生きろ。可能性と限界を知り無理をしてはならない。楽観的であれ。明日は進歩を書き込む白紙。ゆとりを持って白い紙に書き込もう。で、豊かなユーモアを持てと。笑いは意外性によってもたらされる。対立を恐れるな。進歩は対立から生まれる。創造的な休日を送れ。人間の進化は休日の送り方で決まる。家族を大切にせよ。家は自分を育てる城であり、自分の家を大切にせよ。一人の古い友人、親友は新しくできた10人の友人よりも良い。豚は食べすぎる。苦しんでいる人間は話しすぎる。ロバは長い耳によって見分けられ、愚か者は長い舌によって見分けられる。貧しい者はわずかな敵しかいないが、金持ちはわずかな友しかいない。人から秘密を聞き出すことは優しいが、そういう秘密を守ることは難しい。三つのものは隠すことができない。恋、咳、貧しさ。侮辱から逃げろ。しかし名誉を負うな。ユダヤ人の子供は幼い時から次のような格言を、まあ、繰り返しですね、こう聞くということなんですね。それは、まあ、親の教育ということで、まあ、本当にこれを何度も何度もですね、繰り返すことによって、自分の中にこう落とし込んでいくと、非常にすごいなと思います。そして、本と服を用意したら、まず本から聞きなさい。学んだことを復習するのは、覚えるためではない。何回も復習するうちに、新しい発見があるからだ。この部分は、すごくいいなと思います。何回も復習するうちに、新しい発見があるからっていうことなんですね。覚えるためではないでしょうと。100回復習するのと101回復習するのとでは、その間に大きな違いがある。発
恥ずかしがる人は良い生徒にはなれない。人は貪欲に学ばなければならない。もし目の前に突然天使が現れて、虎の経典、すべての教えを瞬時に身につけさせようと言っても、私は断ろう。人にとって学ぶ過程こそ結果よりも重要だ。人は努力を通じてのみ報いられる。勉強について、一日勉強しなければそれを取り戻すのに2日かかる。恥ずかしがる人は良い生徒にはなれない。人は努力に学ばなければならない。学んだことを復習するのは覚えるためではない。何回も復習するうちに新しい発見があるからだ。一つの庭を手入れする方が多くの庭を持ってほったらかしにするよりは良い。一つの庭を持つ人は鳥を食べることができるが、多くの庭を持つ人は鳥に食べられてしまう。最も大切なことは学習ではなく実行である。出会った人すべてから何かを学べる人が最も賢い。偉人を過大に評価してはならない。同じように個人を過小に評価してもならない。私たちは権威ある先人たちの教えから多くのことを学ぶべきだが、かといって背に大量の本を積んだロバになってはならない。自分の肩書きを人に教えようとする人間はすでに自分の人格を傷つけている。人間は20年かかって覚えたことをたった2年で忘れることができる。ユダヤの格言よりということです。で、賢人になる7つの条件というのがあります。これは自分より賢い人がいるときは沈黙、人の話の腰を折らない、答えるときに慌てない、常に的を射た質問をし、道筋だった答えをする。まずしなければならないことから手をつけ、後回しにできるものは最後にする。自分が知らないときはそれを認める。真実を認める。そして知識について。知識は水に似ている。高いところから低いところへ流れる。人が生きている限り奪うことができないものがある。それは知識である。耳と耳の間に最大の資産がある。まあ、脳みそってことですよね。あなたが知識を増やさないということは、実は知識を減らしていることになる。知識は浅いとすぐ失われる。教育について。子供は幼い時は厳しく叱り、大きくなったら叱るな。幼い子供は厳しくしつけるべきだが、子供が怯えるようなことがあってはならない。書籍について。本のない家は魂を変えた体のようなものだ。もし本と服を汚したら、まず本から着なさい。もし生活が貧しくて物を売らなければならないとしたら、まず金、宝石、家、土地を売りなさい。最後まで売ってはならないのは本である。旅の途中で故郷の町の人々が知らないような本に出会ったら、必ずその本を買い求め故郷に持ち帰りなさい。お金について。金は道具である。道具に支配されるものなどいない。だから道具ができるだけ多く持っている方がいい。富は要塞であり、貧苦は廃墟である。金は本質以外のものなら何でも買える。すべて金で買うことができるが、知性だけは買うことができない。金をなくしても何にも失わない。誇りをなくせば多くを失う。勇気をなくせば全てを失う。金のために結婚する女には不良の子が育つ。ってことですね。貧乏人と病人の中国にはいつも真意がある。小さな穴は大きな船を沈めてしまう。利害関係ができた時に初めて友人かどうかがわかる。人は仕事がないと政治に関わり始める。嫉妬は千の目を持っている。しかし何一つ正しく見えていない。人生は時に愚か者を演じなければならない時がある。何時の友人の一部は何時を非難し他を称賛する。何時を非難する人々に近づき称賛する。これちょっと難しい、ちょっと分かりづらいので、まあ、簡単に言うと、褒めてすり寄ってくる人々を注意して、
嫌味が、まあ、批判してくる人を信用できなかったとしても、なぜその批判をするのかという真意を理解することが大切ですというようなことだと思います。大切なのは学習ではなく実行である。善と悪をただ区別するのは賢者ではない。二つの悪から小さい方の悪を選ぶことが賢者であると。一問も取らずに治療する医者は一問の値打ちもない医者だ。罠を仕掛ける者は罠に落ちるであろう。病んでいる人は病んでいる人のために祈るときは祈りの力は倍になる。自らを高きに置く者は神によって低きに落ちされ、自らを低きに置く者は神によって高きに上げられる。以上ですね。はい。というわけでですね、まあ、ざっとこう読ませていただいたんですけども、他にもですね、細かくたくさんあるんですね。ちょっとまあ、今一文をですね、ざっと読ませていただきました。はい。で、今回、私の方もですね、リセットボタン、すべてはマシンという、本ですね、書籍、電子書籍なんですけども、出版させていただいております。はい。で、こちらの方にも、様々なこの内容、まあ、たるものことをこと書いてあるかっていうと、また若干違うんですが、まあ、本当に、まあ、世界のこの偉人だったりとかですね、様々なこの賢者と言われている方の内容を、かなり盛り込まさせていただいております。はい。で、実際ですね、まあ、あと、Amazon、ジョフ・ベゾスさんとかですね、まあ、あと、Facebook の、マーク・ザッカーバーグとか、まあ、本当に、まあ、アインシュタインの方、本当に挙げれば、このユダヤ人っていう方非常に多いと思うんですけども、私の方も、アマゾンですね、Kindle の方から出版させていただいております。はい。まあ、あと楽天の方もですね、購入いただけますんで、よかったらぜひ、リセットボタン、はい、すべてはマシンというので、ご購入いただければと思います。はい。で、最後に、私の方からですね、この中に書かせていただいてあります、まあ、学習ですね。学習について、まあ、学ぶことをですね、こう、身につけるためではなくて、何度も何度も復習するのは、この新しい発見があるからだという文があったかと思います。で、これ本当に非常にすごく、ご自分の中でですね、あ、本当にそうだなっていう部分があったので、まあ、今回こういった形でお伝えしているのもあるんですけど、私の本の中にも似たようなことがですね、書いてあります。まあ、これを見たから、書いたわけではなくて、書いて後にちょっとこちらの内容をですね、読んで、ちょっとピンと来たので、ちょっとお伝えしようかなと思ったんですけど、実はですね、まあ、本だけを、ただ、一回読んでも終わりっていうのは非常にもったいなくて、人間やっぱ忘れてしまうんですね。で、一番賢いこの学習方法って、まあ何かっていうと、アウトプットすること。例えばこういうふうに動画だったりとかで話をするってこともそうです。誰かに、まあ友人がですね、その人が聞いてなかったとしても、もうシェアするってことだったりとか、ボイスレコーダーに残すってことも何でもいいんですけど、もう自分の中からですね、アウトプットすること、なんか文章に落とすとかですね、ブログに書くとか、何でもいいんですけど、アウトプットすることが非常に大きな学習の効果になります。で、これアウトプットすることによって何が起きるかっていうと、必ず繰り返し、まあ、一回覚えて吸収したものをこう出すっていう作用が出てきますんで、まあ、これまた繰り返しですね、学習するっていうことにもつながるんじゃないかなと思いますし、そういうふうな形でですね、ぜひ繰り返し、私の方もですね、まあ、時間を空けてもいいので、読んでいただきたいなと思います。というのは、特にこのテクノロジー系のことが、もちろん原則的なものですね、というのもかなり半分ぐらいは書いてあるんですが、半分ぐらいはちょっと現在のテクノロジーに関係することって時代変化のことだったりとかが入ってますので、ちょっと時間が経てばですね、まあ言ってた内容、書いてある内容からですね、少しも見え方が変わってくると思います。そういうふうにちょっと設計して書いてありますので、ちょっと先のことも含めて書かせていただいているんですね。なので、あえてこう、繰り返し繰り返し、また時間を空けてまた繰り返してですね、自分の状況を変わった時にまた読んでいただくと、全然、見え方が変わってくると思いますので、ぜひ、繰り返しですね、学習することをお勧めしております。はい。よかったら、こちらの方の動画もですね、シェアしていただいたり、参考にしていただきたいなと思います。はい。ご視聴ありがとうございました。